やはりまた町に崩壊獣が現れました。急いで片付けましょう。私がおとりになりますから、和光君は住人たちをお願いします。しばらく新たな脅威はなさそうです。ありがとう、フカさん。避難した人の数は多くないから手分けして行動した方が効率的だってオレンジ姉さんが言ってたんだけど、鐘の音を聞いたらほとんどの人が自分の家に帰って隠れちゃうから、僕は自分の担当エリアを確認した後、町の境で動けなくなってる人もいるかもって気づいてここに来たんだ。鋭い判断です。ううん、深さん、たまたま勘が当たっただけで対処する準備もできてないし、僕がレッドみたいに勇敢だったりインディゴみたいに頭の回転が速かったらこんな危険な目にも合わなかったかもしれない。和光君にもあなたらしい良さがあるじゃないですか。私が駆けつけるまでカメラのフラッシュで崩壊獣を追い払おうとしていたでしょ。俺はとっさにアイデアを思いつくのも一つの才能ですよ。そうそう、すごく頑張ってたじゃない。もちろんフカさんも、あんなに短い間に怪獣を全部倒しちゃうなんてすごくかっこよかった。オレンジさんのところは大丈夫でしたか？うん、リツに会ったんだけど町中の混乱が落ち着いてきたって言ってたよ。リツは私たちの中で最も慎重なビタなの。彼女はデタラメなことを言わないから、私は二人を探しに戻ってきたんだよ。でも他のビタさんはどのくらい戦えるのでしょう。二人と同じくらいの強さですか？え、どうしてそんなことを聞くの？昔から町はすごく平和で、あんな怪獣は一度も現れたことがなかったから。何か問題が起きても私たちがみんなをまとめれば乗り越えられたの。それと戦う力ってわけじゃないけど、私たちには生遺物があるんだよね、和子。うん、そうなんだ。生遺物、町の管理者をしているビタさんたちの保険か何かでしょうか。それとも今まで把握した状況を考えると、この町が作られた時からの規則。でもオレンジ姉さん、さっき現れたのは新しいタイプの崩壊獣だったよね。このままだとどんどん種類が増えていくんじゃないかな。見て、写真を撮っておいたから。本当だ、怪獣の種類が増えてる。すごい発見だね、さすがだよ。大したことじゃないよオレンジ姉さん。管理者にしては崩壊に対する彼らの知識は恐ろしいほど少ない。
レンジさん、どうして？はいはい、そんなに悩まないで。私たちに怪獣と戦った経験はないけど、この町にはあと6人の私がいるんだよ。みんなで集まって対策を話し合えばきっと方法が見つかると思うの。深さんは怪獣と戦って大変だったんだし、一人で考え込まないで。あとはビタたちに任せて。オレンジ姉さんの言う通りだよ。そうですね。人に授ける、に魚をもってするは、量をもってするにしかずです。では今から皆さんが集まるのでしょうか？うん、広場にね。実は部外者には集会に参加してほしくないってリツが言ってたんだけど、深さんはもう部外者じゃないから。あ、説明し忘れたかな。リツはグリーン、自立のビタなの。頑固な面もあるけど、真面目で責任感が強いいい子だよ。だから彼女の話はそんなに気にしないで。広場に着いたら私が代わりに説明するね。うん、深さんはいろいろ手伝ってくれたし、悪い人だとは思えない。他のビタたちから何か言われたら僕も手伝うから。でも僕はオレンジ姉さんじゃないから誰も説得できないかも。大丈夫です。二人の気持ちは理解できました。そろそろ行きましょう。私も他の管理者たちに会いたいと思っています。ところで確か全部で7人のビタさんがいるんですよね？うん、レッド、私、イエロー、リッツ、ワコ、インディゴ、それにバイオレット。みんなそれぞれの仕事があって、どれも大事なの。僕がしてるのは雑用だし、オレンジ姉さんたちと比べられないけど。あ、レッドだ。オレンジお姉ちゃん、ブルー、やっと来てくれたんだ。それに後ろにいるのは、うん、今は気を取られてる場合じゃない。みんな遅すぎるよ。それに他のビタは？焦らないでレッド、ちゃんと来たでしょ。それにリツはもう来てるよね。さっき彼女に会ったんだけど。リツちゃん？うん、来てたけどまたどこかに行っちゃった。バイオレットちゃんが見えたから彼女を連れてくるって言ったんだ。つまり今の時点では5人もいるってことだよね。2人がここに戻る頃にはイエローとインディゴもついてるかも。みんなってばのんびりしすぎ。急がなくちゃいけない事態なのに一体どういうこと？リツちゃんもみんなが揃ってないと集会を開けないとか言って、彼女がここに残ってたら先に話し合えたのに。ルールを守るのがリツのいいところだからね。前回の停電危機も、以前あった児童集団失踪事件も、リツがリーダーになってみんなで解決したでしょ。確かにそうだけど、もう待つのはやだ。ところでレッド、鐘を鳴らしたのは君？そうだけど。町に崩壊獣が現れたから。崩壊獣？何それ？つまり何かを壊しまくる怪獣で、崩壊エネルギーが原因で。あ、分かった。今まで見たことがなかった、あの紫色の動物につけた名前だよね。確かに放っておけない、いろいろ破壊しまくる怪獣だから崩壊獣なんだね。さすがだよブルー。あ、違うんだ。僕がつけた名前じゃなくて深さんが。要点はそこではないでしょ。ねえレッド、どうして鐘を鳴らしたの？崩壊獣が現れたからじゃなくて、
別の理由がある気がするんだけど。だってだって、僕もよく言えないけど、きっととんでもないことが起きるから。朝からいろんなことが起きてるでしょ。緊張した住人たち、その次は物を落とした小動物、そして迷子になった崩壊獣。あちこち騒いでて、とんでもないことが起きる予兆としか思えない。だから僕は、やはりまた条件を確認する前に鐘を鳴らしたんだね、デッド。以前君に強く言い聞かせたルールをまだ覚えている？覚えてるよ。何だったかな。一つ、進行中の事態を確認した。二つ、事態が進行し続ける可能性があると判断した。三つ、集会で事態を正しく説明できる。この条件を全部満たさないと、集会の鐘を鳴らしてはいけないって言っただろ。君ってやつはいつもよく考えずに鐘を鳴らしているじゃないか。まあまあ、リツ、そんなに厳しくしないであげて。レッドがきっかけになって開いた集会は、毎回いい結果を出してたでしょ。例えば野良動物に家を探してあげられたのは彼女のおかげだったし。それとも集会を中止するべきだと思ってるの？それもダメだ。鐘の音が鳴らされた以上、僕たちはルールに従って集会を開かなければならない。町の安全を守るためにもね。じゃあ、あとはイエローとインディゴが来ればいいだけだね。その件についてなんですが、実は二人ともいなくなったみたいなんです。いなくなった？どういうこと？二人も崩壊獣みたいに迷子になったの？僕が説明しよう。町に平和が戻った後、僕はすぐにここに駆けつけた。その結果、決められた集合時間を守ることができたのは僕とレッドだけだった。ごめん。オレンジ姉さんは崩壊獣に気づかれちゃった僕を探してくれてたんだ。うん、オレンジから聞いているから、それは大丈夫だよ。ヴァイオレットはきっとまた誰かの手伝いに行っていたんだろう。人には助けが必要な時がありますから。私も広場の方に向かったんですが、箱に隠れた奈良の飼い犬が家に帰ろうとしなくて、かと思えばハブさんの庭の門が怪獣に壊されて、さらに玄関に置いたカゴの回収が間に合わないバーンに、あ、そうそう、リツ姉さんからはイエローたちを探してほしいと頼まれました。ヴァイオレットは私たちの中で一番みんなの願いを叶えてあげようとするビタだからね。とにかく僕は見つけたヴァイオレットと一緒に残りの二人のビタを探したんだけど、街中を探しても二人の姿が見当たらなかったんだ。その上、今も二人は集会に来ていない。お腹の調子が悪かったとか？それとも迷子になったのかな。インディゴは私たちの中で一番聡明だし、迷子になるとは思えないよ。ただ道に迷っただけなら見つからないはずがない。それにイエローは嘘をつかない。彼女が故意に僕たちを避ける理由があるとは思えないんだ。じゃあ僕たちはどうすればいいの？リツ姉さんのルールだと7人のビタが揃ってないと集会を始めてはならないだよね。それは違うよ、ブルー。ごめん、やっぱり僕が間違ってたんだね。まずそれは僕のルールではなく、この町のルールだ。次に、正しくは集まることができるビタが揃えば集会を始められるだよ。と今この町では僕たちを最も必要とするような緊急事態が起きているんだと思う。ビタさんたちのリーダーである彼女は情を知らないわけではない。むしろ
臨機応変に動ける人だ。君がフカだよね。オレンジから君の話を聞いたよ。僕は自立のビタで、彼女は調和のビタ。怪獣を倒してくれてありがとう。ええ、ありがとうございます。これから開かれるビタ集会は原則としてビタたちしか参加できない。でも今はビタたちが揃っていないし、たまたま空きになっているポジションがあるから。つまり空いているポジションを埋めるのは常識の範囲内だし、ルール違反ではない。うん、それに今は猫の手も借りたい状況だから。フカさんにも参加してほしいってリツはそう言いたいんだよね。オレンジ、イエローの真似はやめてほしい。より正確に言うと、ビタたちの特殊顧問としてフカも集会に参加してほしいんだ。だけどそのフカ、君はどう思う？もちろんです。みんなの力になりたいと思っています。よかった。異論はないよね？もちろん、フカさんを歓迎するよね、マコ。そうだよ。私も賛成です。さっきからこのお姉さんは優しい人なんだろうなって思ってました。何でもいいから早く集会を始めよう。つまり現在主な問題は2つある。1つ目はフカが崩壊獣と呼ぶ怪物だ。僕たちもこの名前で呼ぼう。今まで現れた崩壊獣の数はそう多くないし、しかもその全てをフカが倒してくれている。とはいえもう現れないとは言い切れない。そしてブルーが注意深く見てみた結果とフカの補足によると、その種類はどんどん増えて強くなっているようだ。僕は写真を撮っただけだよ。ほとんどはフカさんが何とかしてくれたんだ。とにかく現時点ではフカだけが崩壊獣と戦う手段を持っている。普段は平和な町だし、治安を守るための普通の武器しか準備してないからね。その武器を一気に使っても別に構いませんけど、怪獣にダメージを与えるのは難しいでしょう。以上が一つ目の問題、崩壊獣の危機だ。二つ目の問題はイエローとインディゴ、本装のビタと尖閣のビタが行方不明になっている。この件はすでに僕とバイオレットが確認済みだ。二人が集会に来ない理由とどこに行ったのかをはっきりさせる必要がある。この二つの他に何か疑問は？あるに決まってるよ。リツちゃん、どうして僕の情報を無視したの？小動物たちの騒動は崩壊獣の出現を察してのことかもしれないからだ。他の理由があったとしても今はその件を優先する必要はない。みんなはどう思う？小動物たちの機嫌も大事ですけど、今は崩壊獣を何とかして行方不明になった二人を探す方が大事なんじゃないかな。そうだね。町の管理者である私たちには緊急かどうかを見極めることも必要なの。町に平和が戻ってくれば小動物たちも自然と落ち着いてくると思うよ。オレンジお姉ちゃんの言葉も一理ある。全てが一瞬で元に戻れるような方法があったらいいのに。あ、そうだ。ねえみんな、そろそろ生物を使うべきじゃないかな。レッド、それってダメだ。絶対に。どうして？オレンジお姉ちゃんとブルーが言ってたじゃないか。僕たちはあの怪物たちに対抗できないって。リツちゃんやバイオレットちゃんだってイエローちゃんとインディゴを見つけられなかったでしょ。
みんながなすすべがない状態なら、それこそ生遺物を使うべきだよ。すみません、前にも聞いたことがあるのですが、生遺物とは一体？聞く限り崩壊獣と戦ったり人を探したりすることができるようですが、普通の武器ではなさそうですね。武器かどうかは僕も知らないんだ。だって生遺物を見たことがあるビタはいないんだもん。僕が説明しよう。生遺物とは町の代理人が起動できる権限の一つだ。ポロスの秩序と安全を守るために僕たちの緊急対応には3つのランクがある。一番下のランクはビタたちのパトロールと調整。これは住人たちの日常的なトラブルを解決するためのものだ。2番目のランクは今行われているビタ集会。ビタ一人で決められないような重要な事件を解決するためにある。そして3番目は生遺物。言い伝えによると、生遺物を起動させるとどんなトラブルでもシュシュッと解決できるらしいんだ。町の代理人のルールによると、取り返しのつかないような危機に遭遇した時に7人のビタが全員同意すれば、広場で、つまりここで生遺物を起動できる。それには町の秩序と平和を取り戻す力があるんだ。僕もこの目で見たことはないけど。だって今まで町が重大な危機に陥らないようにみんなで必死に頑張ってきたんだから。でも今回は違うよ。リツちゃんとインディゴですら対処できないようなトラブルなんて今まではなかった。そうだよね。インディゴはまだ姿を見せていないだけで、崩壊獣も負荷が倒してくれた。そもそも事態は取り返しがつかないところまで進んでいない。でもこんな言葉があるじゃないか。未然なんとか。未然に防ぐ。そう、未然に防ぐ。本当に取り返しがつかない時になったらもう遅いよ。生遺物を試してみたら、みんなも家にずっと隠れなくてもいいし、イエローちゃんとインディゴもすぐに戻ってくるかもしれない。レッド、落ち着いて。よく考えるんだ。イエローとインディゴがこの場にいないから僕たちは生遺物を起動させられないだろ。二人がいないと7人のビタは揃わない。権限の条件を満たせないんだ。例外があるとすれば、とにかくビタ集会を開くこととは全然違う。権限？フカさん、僕たちが博物館を案内した時のことを覚えてる？あの時オレンジ姉さんが使ったあれは権限なんだ。それって博物館の隠し扉を開けた時のこと？ふかさん気づいてたの？実はどのビタも同じ鍵を持ってるんだ。リツ姉さんの話し方を借りると、これが権限だよ。これを使えば町のあらゆる入り口を自由に開放できる。でも生遺物は唯一の例外で、ビタが全員同時に7つの権限、つまり7本の鍵を出さないと起動できない。生遺物は最終手段なの。そして今私たちはまだそれを使うところまで来ていない。少なくとも強力な助っ人さんがいるし。そうだよね。オレンジの言う通りだ。助っ人はさておき、僕たちビタにやれることはまだいろいろあるだろう。何でも生遺物に解決してもらってたら、町の代理人の役目はどうなる？でもこのまま怪獣相手に
負けを認めるつもりなの。レッドらしくないね。負けなんて認めないよ。たかが怪獣の危機でしょ。僕はスピードが一番速くて一番動けるビタなんだ。真っ先に負けを認めるわけないよ。それで何から始めたらいいの？フカと一緒に怪獣を倒せばいい？それとも草の根を分けてイエローちゃんとインディゴを探すべき？フカ、君はどう思う？そうですね、行動してみる前にまずは異変が発生した理由を遡って考えてみるべきかと思います。崩壊獣は暴走した崩壊エネルギーによって生まれる存在です。でも町の中で崩壊エネルギーに汚染されているものは見つかりませんでした。そしてここの崩壊獣は断続的に群れとなって現れています。その多くは町の辺境からやってきていますから、私の経験談ですが、私たちがまだ把握できていない崩壊エネルギーに支配されたエリアが存在するはずです。そこが崩壊獣の本拠地です。その場所さえ特定できれば現状に対してもっといろいろ判断できるようになるでしょう。ですからそういった場所に何か心当たりはありますか？あ、わかった。それって禁足地だよね。禁足地？うん、ビタたちが入っちゃダメな場所だよ。禁足地はこの町の外にあるんだ。でも僕たちはあくまで町の代理人。町の外は管轄外だし、みんなも勝手に職務から離れたりしない。もちろん特別な理由がある場合、例えば小動物が体を動かせる場所を探したり、お年寄りの皆さんを遠足に連れてったりするときは外に行くこともあります。でも禁足地はもう少し変わってるかな。ヘスペって呼ばれる辺境地帯にあって廃墟なの。人が滅多に来ない場所ってことですよね。そこが怪しいと思います。どうして禁足地に入って調べないのです？必要な権限が違うからでしょうか？いや、権限は関係ないよ。あそこの扉を開けることはできるけど、僕たちが禁足地に入っていいってわけではないんだ。この町の代理人に対するルールでそう決まっている。確かにそれは盲点だったよ。禁足地にはビタが常にいるってわけじゃないから、怪獣たちに狙われてもおかしくないよね。それにあそこはリツちゃんたちが捜索できない場所だし。これで全部つながった。そうだ、イエローちゃんとインディゴもそこにいたりして、通りで見つからなかったんだね。これで謎が全部解けた。あとは禁足地に行けばいいだけだ。さすが僕。でももしイエローとインディゴがあそこにいて崩壊獣に遭遇してたら、うわ、すごく危険なんじゃない？まずいまずい、やっぱり早く禁足地に行こうよ。いいえ、私が言いたいのは、レッド、先に禁足地の周りを調べてくる。みんなも早くついてきて。私が追いかけましょう。心配しなくてもいい。町の代理人は禁足地には入れないから。その点はとっくに確認済みだ。でも仮に崩壊獣たちの巣窟が禁足地の周囲にあるなら、イエローとインディゴがその中に迷い込んだって可能性はあると思う。町の建物はどれも頑丈ですから、二人のビタが残って町を守れば短い間なら崩壊獣の進行を防げるはずです。ではここは僕とバイオレットが守ろう。オレンジ、ブルー、二人はフカと一緒に行動してほしい。僕たちよりもフカのことを知っているだろうし。も、問題ないよ。リツもさらに優しくなったね。じゃあ早速出発しよう、フカさん。ええ、行きましょう。町内のエリア、それに禁足地、ビタたちの力になれるといいんだけど。そして機会があれば、ここがどんな場所か、私がなぜここにいるのかもはっきりさせたいところだ。
街の外の景色は想像とは少し違うような。あれ、フカさん、どうしたの？何か考え事？あ、すみません、少しぼーっとしていました。お年寄りたちを連れて遠足するってバイオレットさんが言ってましたから、この一帯は私が旅で出かけた場所に似ているのかと思っていたのです。そっか。あのね、バイオレットは相談しやすい子なんだよ。みんなも何か手伝ってほしいことがあると、レッド以外ならバイオレットにお願いするの。例えばお年寄りたちが外に出て気分転換したくても、ここには特別な景色なんてないし、そんな時はバイオレットが空き地を見つけてくれるの。みんなを連れておしゃべりしたり、読書したり、映画を見たり、お互いに話を共有したりね。単調な景色で聞いたことがある話でも、違う人の人生が混ざるだけで多種多彩になるでしょ。それが旅の真理なのかもしれないね。ええ、そうですね。そんな心を皆さんに届けるとは、さすがです。一人前の代理人ですね。でしょ。でもこの一帯の環境はどうしようもなくて、ポロスとは関係ないから私たちの管轄外なの。ここはヘスペという場所なんだ。ヘスペ？うん、僕たちが住んで管理してるところはポロスで、町外の遺跡エリアはヘスペと呼ばれてるんだ。誰がつけた名前なのかは僕にもわからないけど、今までずっとそんな風に呼んでるよ。ここをそのまま都市遺跡と呼んだら寂しいから。ポロスとヘスペ、ああ、芸名と兆候ですね。あ、私の故郷ではそんな風に呼んでいたのです。朝まで光る星と夕方の一番星という意味で。え、待って、どうしてこの二つの名前なんでしょう。この町に名前をつけたのは、まさか。あ、フカさん、見て、見つけたよ。崩壊エネルギーの痕跡みたいだ。この近くの写真をたまたま撮ったことがあって、比較したらすぐ違いに気づいたんだ。痕跡の横にある石は明らかに誰かの手によって移動させられているし、よく見れば足跡も残っている。待って、この足跡は何かを避けている。二人とも後ろに隠れてください。崩壊獣たち、少し強くなったような気がする。わかるのですか？うん、よくわからないけど、なんとなくそんな気がして、今回の崩壊獣は攻撃方法が前よりも増えてたから。和光君は観察力がありますね。
いからきっと大丈夫だよ。ここだって誰かが襲われた痕跡なんて見当たらないでしょ。ええ、先ほどの崩壊獣たちは警戒していませんでしたし、彼女が身を潜めて行動すれば戦うことにはならないはずです。このひびは遠回りする必要があるようです。先ほどは群れから離れた崩壊獣を倒しただけですから、巣窟まではもう少し距離があると思います。深さん、このひびの向こうにある建物が見えるかな。あそこが禁足地だよ。結構近いよね。ひびに沿ってもう少し歩いて橋を越えたらすぐに入り口があるから、レッドはきっとその近くにいるはずだよ。私たちも行こう。ところで、この大きなひびですが、ここで地震が発生したことがあるのでしょうか。確か大地がガタガタ揺れて建物が全部崩れていくっていう感じだよね。あ、そんな風に話してもすぐにはわからないかな。少し休もう。話が長くなるからね。前にも伝えたけど、今私たちが暮らしてる町はポロスっていうの。深さんの故郷の呼び方だと、お、なんて名前だったっけ。ケイメン。うん、ケイメン。さすが私たちの記録員、素晴らしい記憶力だね。そうだ、この二つの名前も記録しよう。そうしたら他のみんなも深さんに馴染みのある呼び方ができるね。うん、でも私たちは最初からここにいたわけじゃないの。遠い昔は別の場所で暮らしてて、深さんの故郷の呼び方だと兆候でしょ。そうそう、ある日恐ろしい天災が起きて私たちの家を壊しちゃったの。だからビタたちは力を合わせてみんなを連れて新たな故郷を切り開いて今の啓明に引っ越すしかなかった。きっと大きなひびはあの天才が大地に残した傷跡だと思うよ。多分そんな感じ。当時は生物を使わなかったんですか。あ、うん、そうだよね。少しおかしい気がするねえ、バコ。私たちは生物を使ったと思う？本当は使ったことがあるけど、その後に生物が私たちの記憶を消したっていう可能性は？あ、それはないと思うかな。でも僕も当時のことをよく覚えてないんだ。遥か昔のことだから。とにかく生物みたいな最終手段に頼らなくても僕たちは多くの難題を乗り越えてきた。レッドが焦ったのもイエローとインディゴが行方不明になってるから不安なんだと思う。うん、でも二人は無事だって信じてるよ。
インディゴは私たちの中で一番聡明なビタだし、イエローは素直で勇敢な子だもん。行方不明、そういえば他のみんなにとっても今の私は行方不明のはず。オレンジさんと和光くんの説明を聞く限り、慶明と長江の歴史は私の知っている全ての歴史とはかなり違う。だからここは多分、でも万が一に備えて博士たちは旅行前に旋回一条の携帯端末を渡してくれた。四季の律者が何らかのトラブルに巻き込まれないようにというのが彼女たちの目的だと思うけど、さすがに。だからここは多分、だからここは多分、いいえ、それはあまりにもおかしい。これほどの文明が外部から遮断されているだなんて、ここが固有世界の地球とはどうしても思えない。だからここは多分、すみません、また二人のことを置き去りにしてしまったようですね。なんとなくだけど、すごく悩んでるみたいだったから。その私たちが故郷の話をしてたから、深さんも帰りたいって思ったの？え、初めて会った時から深さんはここから出る方法を考えてたでしょ。町の管理者がこれまでに培ってきた観察力を甘く見ちゃダメだよ。大丈夫、何か悩みがあるなら私たちに話してみて。悩みというほどではありません。どうやってここに来たのかについて考えていたのです。いくつかの可能性を考えましたが、自分で一つずつ否定してしまい、疑問についてはしばらく置いておいて考えないようにするしかありませんね。置いておくの？順番があるのです。約束したからには、まずは二人の依頼を先に果たすべきでしょ。それにまだここのことをよく知りません。そんな時は簡単なことから片付けるのが正しいやり方です。ですので、まずは二人のビタさんを見つけてから自分の仲間を探す方法を考えようと思います。その時になったら私たちも手伝うね。一緒に深さんの仲間を探すよ。ええ、お願いしますね。あ、深さん、ここにも紫色の痕跡がある。崩壊エネルギーの汚染はひどくなっていないようですが、この方向で合っていると思います。ここにわざと置かれた小石がありますね。知ってる、これはレッドの癖だね。両手で数えきれないほどの問題に遭遇した時にレッドはこの方法を使うの。なるほど、潜入する前にここで崩壊獣の数を数えたのでしょう。大胆なように見えて慎重な子ですね。深さん、ここの痕跡はまだ新しいよ。危ない。
全体的に見てここの崩壊獣はそう多くない。まさか禁足地も異変の発生源ではなかったりするのでしょうか。着いたよ、深さん。見て、あれが私たちの橋だよ。これが橋ですか。リツ姉さん、位置につきました。崩壊獣はまだ数体ほどいます。気をつけて、相手を驚かせないように。迷子になった住人は全部で3人だ。なるべく早く見つけてそこから離れるように。あとは僕が何とかする。はい、任せてください。普段の様子を把握していたおかげだ。僕だったらこんなに短い間に全員を見つけることなんてできなかったと思う。私は調和のビタですからね。えへん。さあ、用事は終わったし、君も早く戻ってきて、離れる前に道の封鎖を元に戻すことも忘れないでほしい。問題ありません。え、道の封鎖って
君、もしかして忘れてたのか。道を塞いでおかないと崩壊獣がまた入ってくるだろう。忘れてたみたいです。こっちに向かってます。早くこっちに、僕が何とかする。さて、住人たちは安全だし、崩壊獣もしばらくここには来られない。途中であった問題はまた今後話し合おう。一人の油断はみんなの油断になるんだ。元気を出して。仕事が僕たちを待っているよ。はい。でも律姉さん、さっきはどんな方法で崩壊獣を止めたんですか？数ヶ月前にハブさんたちの代わりに家を建てたことを覚えているか？はい、もちろんです。ハブさんの旧宅がすごく古くなってたから、安全のためにお引っ越しした方がいいってインディゴが説得してましたよね。旧宅が取り壊された後に知能レンガが残っただろ。それがちょうどあの道を塞ぐための罠に使えたんだ。なるほど。それで町の建物に傷をつけずに道を封鎖できるんですね。さすが律姉さん、配慮が行き届いてます。でも残った材料はインディゴが持って帰ったような。ああ、だから罠を設置したのも僕じゃなくてインディゴだ。住人たちを避難させる途中で彼が残した指示を見つけただけだよ。さすがに僕でもこんな工程を短い時間で完成させられないからね。インディゴです。イエローも一緒ですね。40分前といえば僕たちの集会の時間だ。どうやら当時の二人は崩壊獣を止めるための準備をしていたようだね。どうしてこっそりとそんな準備を？とにかくイエローとインディゴは無事なんですね。よかった。バイオレット、おかしいと思わない？もしインディゴとイエローが無事ならどうして僕たちのところに来ないんだろう。あのインディゴだ。彼の行動には彼なりの理屈があるはずだよ。だから何か危険なことに巻き込まれて姿を現すことができなくなっているんじゃないかと心配しているんだ。危険なこと、そこまで深く考えてませんでした。でもなんとなくインディゴなら自分を守れると思います。彼は一番信頼できるビタの一人ですから、彼に何か考えがあるなら信じていいと思います。私の勘がそう言っています。またバイオレットの勘か。君の勘はいつも当たるけどね。はい。それにインディゴは一人じゃありません。イエローがついてるじゃないですか。イエローの性格からすれば、たとえインディゴが何か危ないことをしようとしても止めてくれると思います。ああ、イエロー、本当の性格か。あ、バイオレット、君のおかげでひらめいたよ。イエローはインディゴと一緒にいる。つまりイエローさえ見つけ出せばインディゴも一緒に見つけられるはずだ。そしてイエローの性格を考えると、彼女が自分の意思で街の中に残っているなら、僕たちがまだ気づいていない場所に訪れた痕跡を残している可能性がある。バイオレット、システムにある全ての訪問記録を僕と一緒に確認しよう。よかった、私も役に立ててるみたいですね。喜ぶのはまだ早い。僕たちは彼らの状況をまだ知らないから。あった、イエローのもう一つの訪問記録は。時間は今朝で、場所は博物館。
誰もいないみたいですよ、リツ姉さん。大丈夫。少なくとも彼らが何らかの手がかりを残していないか探せるから。バイオレット、話を聞いている？え？すみません。無意識のうちについ。ここに来るたびについ掃除したくなりますね。代理人のルールによると、今月の掃除はすでに行われている。それに、ここはもともと綺麗だよ。私はリツ姉さんとは違いますからね。不器用ですから、たまにルールを間違えたりします。それに、自分が力になれそうなことを見つけると、つい手を動かしてしまうんです。ビタ姉さんが帰るたびに、いつもここを大事にしてたでしょ？もしここがずっと綺麗なままだったら、ビタ姉さんが次に帰ってくるときに、きっと喜んでくれるって思ったんです。そうだね。ビタ姉さんが一番気に入っている場所はここだった。うん。決められた掃除の回数をもう少し増やそうかな。ビタ姉さんが次に帰ってくるのは一体いつなんでしょう。その時はきっと新しいお話をいっぱい教えてくれますよね。そうしたら私たちもここであった出来事を彼女に伝えましょう。前みたいに。ビタお姉ちゃん、ビタお姉ちゃん。どうしたの、疑心。自分の持ち場で仕事をしないの？それとも今回は僕を逮捕しに来たのかな？違うよ、ビタお姉ちゃん。バイオレットちゃんから戻ってきたって聞いてすぐに駆けつけたんだ。疑心ったら、そんなに僕に会いたかったんだね。それとも僕が持って帰ってきた新しい展示品が見たいだけ？どっちも。レッド、もう少しオブラートに包んで。大丈夫。疑心のことはよく知っているからね。焦らないで。このネームプレートを書き終えたら、新しい展示品も飾れるよ。やったー！今回はどんな宝物なのかな？ビタ姉さん、今回も遠い遠い、私たちが行けない場所に行ったんですか？うん。あれは面白い世界だったよ。立派な黒い山脈に、広くて白い平原。そして群生のように大地に散りばめられた村と市場。あそこで暮らしていた民族には一年の中で大事なお祝いの日が9つもあって、その上盛大なお祭りを3回も開くんだ。お祭りではみんなである鳥を真似したダンスを踊るんだよ。特別な香料で味付けされた美味しい食事も用意されていて。本当にそんなに面白いの？ああ、ビタお姉ちゃんってば通りで全然帰ってこなかったんだね。そこで楽しく遊んで僕たちのことを忘れてたんだ。そんなことを言ったらダメですよ、レッド。ビタ姉さんはちゃんと帰ってきてくれたじゃないですか。そう、帰らないわけがない。どうしたんですか、ビタ姉さん。なんでもないよ。そうだ、みんなのために用意したお土産も見てみて。今回も僕の代わりにちゃんと保管するんだよ。大丈夫、僕たちでちゃんとここを守るから。やっぱり信頼できるね。じゃあ安心して君たちに任せるよ、僕の家族たち。さて、ビタ姉さんのことはまた後にしよう。姉さんが戻ってきた時に、僕たちがまだ今回の災害を解決できてなかったら、それこそ恥ずかしいだろ。少なくともイエローとインディゴを見つけないといけない。もう一つの可能性を思いついたんだ。バイオレット、君は展示品に詳しいよね。この陳列に今までと違うところがないか確認してくれないかな。違うところなら、
違うところなんてないわけないだろう。ああ、すまない。人の話を盗み聞きする趣味はないし、わざと声を出して二人のレディを驚かすつもりもなかったんだ。これはタイミングの悪さによって生まれた誤解さ。ほら、君たちが展示品という盲点に気づいてしまった瞬間、真相は白紙に落ちた墨のように際立ちつまらなくなる。こんなことになった以上、知らぬふりをするのはいささか失礼かと思ってね。自ら姿を見せ、君たちに事の経緯を説明した方がマナーとして正しいと思ったんだ。それはここに来た君たちが得るべきものでもある。そう思わないかい？緊張する必要はないよ。僕に敵意はないし、何か悪いことをしようとも思っていない。この件についてはすでに君たちの二人の仲間に認められているよ。二人の仲間？ああ、彼らが今どこにいるのかすぐに説明しよう。どうかな？少しリラックスして僕の話を最後まで聞いてくれるかい？町の代理人たち。
ごめんね、深さん。ここの道は歩きにくいよね。仕方ないの。この橋は最初からボロボロだったから。絶対にビタたちが管理をサボった結果、こんな風になっちゃったわけじゃないよ。そうだよね、マコ。あ、その通りだよ。機会があればここを修繕しようってインディゴに提案したこともあったの。工事や発明に関しては彼の方が得意だから。ここに来る人は滅多にいないけど、綺麗にした方がいいと思うし。でもインディゴったらいつも難しいことばかり言うの。まだここの構造を全部把握してないとか、考察が必要だとか。何事もよく考えるのが彼のいいところだけどね。あ、フカさん、あっちに行くなら気をつけた方がいいよ。確かあそこには大きな穴があって。平気ですよ、アコウ君。教えてくれてありがとうございます。ここを観察する場所を探したいだけですから。ここの穴からヒビの下が見えるようです。これは、あのヒビの下のエリアはこの世界のものではないようだ。漁師の海と関係があるのでしょうか。世界一条の端末、メモリが一瞬変わったけど安定していない。まだ構成をしている。また動かなくなった。身を乗り出したから端末が異常を感知したとか。つまりこの橋の下にあるヒビは確実に固有世界というより、私が今立っている側と次元的なズレが存在するはず。でも端末は安定しなかった。スケールが大きすぎたから、精度が足りないから。それとも、オレンジさん、ワコウ君、少し質問してもいいですか。ああ、やっと喋ってくれた。何か気になることがあったら遠慮しないで何でも聞いて。あなたたちの中でこの橋の下にあるヒビを調査したことのある人はいますか。ううん、僕たちが知っているのはこの橋だけだよ。すっごく深いヒビだから、一番度胸のあるレッドでもさすがに降りる勇気はないと思う。ではこの下の景色を見て何か思ったことはありませんか。思ったこと。ヒビってこんな感じじゃないの。でも兆候にあるヒビはこれだけだから、他のヒビがどんな感じなのかは僕たちも知らないんだ。ごめん。なるほど。ビタさんたちにはこういった面の概念がそもそもないんだ。彼らは崩壊を知らず、漁師の海に関する知識もない。今存在する基地の疑問点は3つ。1つ目、ここの文化と歴史は奇妙かつ曖昧で固有世界には見えない。2つ目、機器のメモリを見る限り、ここは漁師の海ではない。関係があったとしても間接的なつながりしかないはず。3つ目、ビタさんたちに橋と呼ばれたこのハイテクノロジーな建物はどう見てもこの世界の基調とはかけ離れている。それに、そうだ、ヒビ。漁師の海に似た特徴があって、
世界の歴史と一定のつながりもある。そして橋がここに存在している。オレンジさん、和光君、天才の詳細を教えてくれませんか。前に二人が話していたかつての故郷を壊しこのひびを作った天才のことです。なんだか突飛な質問だね。でもちょっと思い出してみる。ダメ、私が覚えてるのは大地がガタガタ揺れたことだけ。バコ、記憶力がいいあなたが教えてあげて。僕の記憶力だってそんなにいいわけじゃないよ。それに当時は写真も残せなかったみたいだし。いいの、何でも話してみて。私が話したことをベースにして何か補足してもいいし。そう言われたら、そうだね。あの天災は岩盤同士のぶつかり合いと分断のせいで起きたんだと思う。短時間で地面の形が変わったから地上に作られた建物は壊された。ここまでは地震と似てる。でも建物が壊された後も大地は分断し続けた。川、湖、海がその土台を失って暴れ回る洪水になってたんだ。最終的にひびが現れて洪水を飲み込んでくれて人々に生きるチャンスをくれた。ビタたちはそのタイミングでみんなを連れて故郷を出て慶明を作り上げたんだ。大体はこんな感じかな。すごいね、和子。よく覚えてるじゃない。まるで教科書を見ながら声を出して読んでるみたいだったよ。そんなによく覚えてるわけでもないよ。確かに和光くんの答えは辻褄を合わせることができるけど、何とも言えない曖昧さもある。深さん、また何かを考えてるのかな。いっぱいいっぱいになりそうだけど。あ、そういえば、ありがとうございます。オレンジさん、和光くん。深さん、どうかな。味は大丈夫だよね。少し元気になった気がしない。ええ、美味しいですね。こういう素朴な甘さは故郷のことを思い出します。ありがとうございます、オレンジさん。私だけじゃないよ、和光にも感謝しないと。え、持ってる飴を深さんに分けてって和光が言ってくれたの。ところで和光、どうして私が飴を持ち歩いてることを知ってるの。それは前からずっと知ってるけど。え、オレンジ姉さんは飴が好きだし、いつも持ち歩いて渡してくれるし、みんなも知ってると思うよ。そうだったの。うん、確かによく飴をみんなに分けてるけど、好きだなんて。え、違うの。だってオレンジ姉さんはたまに一人でどこかに行ったと思ったら、戻ってきた時には飴の袋がへこんでるから、つい。僕の勘違いだった。ごめん。謝らないで。和
子ったら頭がいいのに、それを見せたがらないよね。いつか和光が自分の才能を解放する気になったら、インディゴですら相手にならないかもしれないよ。ええ、和光くんは真面目で気配りができる子だと私も思います。いろいろ助けてくれてありがとうございます、和光くん。深さん、オレンジ姉さん。さて、他に深さんに言いたいことがあるなら今のうちに何でも話して。私の秘密だけ暴くなんてことはしないよね。深さん、実は最初に深さんと出会った時、僕もオレンジ姉さんも警戒してたんだ。あの時町の代理人として警戒すべき事態が起こったから。でも深さんは僕たちに協力して最大の危機を解決してここまで付き合ってくれた。だからもう僕もオレンジ姉さんも疑ってないよ。オレンジ姉さんは深さんは探偵なんじゃないかなって推測してた。だから職業上の癖でいつも何かを考えてて、あらゆる謎に興味があるんじゃないかって。でも違うって僕は思ったんだ。あの時はオレンジ姉さんにうまく説明できなかったけど、深さんが謎を調べ続けているのは興味があるんじゃなくて使命感からなんだよね。使命感ですか。僕もよく言えないけど、ただ深さんは目の前で起こったことを放っておけるような人には思えない。バイオレットやレッドと少し似てるかな。もちろん深さんは彼女たちよりずっとすごいけどね。僕たちの代わりに崩壊獣を倒せるのは深さんだけだ。きっと深さんだけが最後まで調査に付き合って警明が直面してる大きな危機を解決してくれるんだと思う。それに深さんがそういう人だからこそ、元の世界で放っておけない相手がいたり放っておけないことがあるんだよね。だからここの危機を解決した後、深さんはきっと元の世界に戻ってより多くの謎を追い続けるんだと思う。でもその前に僕、それにオレンジ姉さんも、僕たちは、僕たち、その深さんの助手として一緒に放っておけない人や事件のために頑張りたい。そうだよね。もちろんです。仲間でいる限り私たちは互いの助手です。一緒に目標に向かって進みましょう。着いた後もそれぞれの新しい目標を見つけ前へと進み続けるのです。はあ、偉いね和子、盛大にお祝いしなきゃ。はい、飴をもう一つあげるね。いいよオレンジ姉さん、飴を食べ過ぎると虫歯になっちゃう。二つだけなら虫歯にならないよ。遠慮しないで。さあ。まずい。大丈夫です。